写真拡大。全2枚。阪神のランディ・メッセンジャー投手、38が27日、ウエスタン中日戦、ナルオハナに先発し、2回を終了した時点で雨足が強まり、ノーゲームになった。2回26球を投げ、1被本塁打1球1失点。中止が決まった後はブルペンに入り、投球予定だった100球近くを投げ込み、感覚を確かめた。天気にはちょっと勝てなかったね。今日はまっすぐの強さというより、フォークでホームランを打たれたのが悔しかった。3回に失点だった前回8月21日のソフトバンク戦、ナルオハナ以来、中5日でのマウンドへ上がった。立ち上がりの1回は、わずか3球で2アウトを奪うと、3番根尾に四球を与えたが、5球目にはこの日最速となる147キロを計測。続く石川俊は114キロのカーブで空振り三振に切った。失点したのは2回。一死から木下拓也の6球目、甘く入ったフォークを左翼棒玉ネットまで運ばれて、ソロを被弾した。低めに投げられるのがいいけど、シチュエーションによってはワンバウンドの球を投げる必要もあるからねと変化球の制球を反省した。平谷軍監督は、フォークの落ちが悪かったけど、147キロも出ていたしと頷いた。次回登板については、中4日ではいかんやろ。他の投手の兼ね合いもあるし、トレーナーと相談して、決めると話した。上、一軍に上がって早く投げられるようにと、メッセンジャー。着実にステップを踏み、一軍マウンドを目指す。